アイテム番号 SCP-2008 オブジェクトクラス政府特別収容プロトコル SCP-2008 に属するものはすべてサイト上の2カ所の面積4000平方メートルの標準封じ込めパドックの間を循環させるようにしてください。それぞれには追跡用の首輪と電気ショック装置を装着させて、パドックの無線フェンスシステムに接続しておいてください。SCP-2008 に許可されている最大飛行高度は 4km です。この範囲を超える場合、電気ショック装置によって、いつも妨害、強制着地させてください。SCP-2008 には標準的な牛用飼料を与えられることになっています。封じ込め違反のリスクを最小限にするため、SCP-2008-1 の食事量をモニター、及びコントロールして、燃料供給量が不十分になることを確実にしてください。実験に携わる人員は、サイト航空宇宙コントロールとの連絡を取り続け、SCP-2008-1 の飛行テストの間、現地の在弾航空機や準機動飛行網と干渉しないようにしてください。説明。SCP-2008 は異常な牛の亜種で、可変形態の骨格、非常に効果的な消化器系、消化した際の副産物を動力とする天然のラムジェット推進機関を備えています。すべての SCP-2008 は飛行が可能です。SCP-2008 に外観は特にアンコーレワトゥッシュの亜種に類似していますが、細長い流線形の顔の構造と、目の上の瞬膜、平たい翼状の角、頭部と首の根元あたりの非常に拡大した骨格筋が相違しています。この動物の骨格構造には、胸郭、肩甲骨、骨盤の周りに連なっている、軟骨性の脊節があり、これによって足を体に密着させ格納することが可能で、胴、胸を平らにして翼のような形になります。SCP-2008 の風洞テストによって、最適応力型に変形すれば、常に数学的許容範囲を超えた揚力を得ることができることが判明しています。SCP-2008 は重く、補強された、蛇行している学部構造を備えており、飛行時には拡大し、ラム、タイプのエアーインテーク機能をなし、直接に特大の機関に空気を取り込みます。SCP-2008 の第21は体全体に広がっており、肺と接続している一連のバルブ付きの気道を備え、並びに、肛門に直接至っている燃焼室まで繋がっています。第2位と肛門、歯、肺、非常な耐熱性を備えた粘液に覆われています。高温下では、死、消化中に徐々に補充されます。SCP-2008 の消化器系は飼料から生成済みメタンを抽出して、第2位に接触している一連の圧縮に蓄えます。これらの、の圧力テストの結果、内圧、MPA 以上に耐えることができると判明しました。喉の根本に、小さな線があり、以前は未知の種の強制菌を含んでいます。これは、データ削除済み、を生産し、極端な自然発火性物質を合成します。SCP-2008 は離陸する際、高速に走りつつ多く呼吸をすることで、まるでポンプのように空気を第2位に取り込みます。それから喉の栓が収縮し、脳のガスを開き、発火を誘発、肛門を通じてガスを高速発散します。十分な推進力を一度得られれば、大きく呼吸するのをやめ、顎を膨らませて燃焼反応のエアーインテークとして用います。飛行中、SCP-2008 発脳を使って、ピッチ、ヨーイング、ロールを行います。これと、両眼視野が限定されているため、大抵の場合、特徴的な、ウィービング、飛行パターンを取ります。記録されたうち、SCP-2008 の最も速い飛行速度は 14,332km/h で、この間の、編集済み、デッド、スピンと副次的衝撃で、結果として死亡しました。43例の SCP-2008 のうち、3例の SCP-2008、
1の存在が知られています。ラムジェット機構の代わりに、SCP-2008、1の第2位は単純なスクラムジェット2機構を構成してます。SCP-2008、1は SCP-2008 よりも体格がかなり小さく、暗めの体色をしている傾向があります。顎は分厚く、口の皮膚は、肋骨、上の骨で強化されており、明らかに高速移動時の超高圧と摩擦に対抗するために備えています。核はかなり短めで、体毛は自然に分厚いマット状になり、これで空気摩擦の有害な影響を断絶、最小化しています。飛行時、呼吸用空気をエアーインテークから取り込む代わりに、SCP-2008、1の、目や鼻の周りのいくつかの領域は酸素透過性繊維になっているので、ここから呼吸用空気を周囲から吸収しています。SCP-2008、1は独立して離陸、フライトする能力に欠けています。その代わり、前足と胸部の備えている小さなケラチン質のフックを、一対の SCP-2008 の後部に引っ掛けて、これの飛行速度を利用し、毒立ち火行きのための、十分な吸気圧力を得ます。SCP-2008、1は限定的な、純軌道飛行が可能です。ポイ、1994年、月、日現在、SCP-2008 と SCP-2008、1の推進機構で、完全に機能する空力モデルが開発されました。コンピュータによるテストでは、SCP-2008 は計算レベルの推進力を生じることは無理で、実際に行えば、飛行を成し遂げるために必要な、圧力と気流によって、SCP-2008 の内部構造は燃焼開始から数秒で破滅的に破損します。研究は進行中です。